んにちは、むっちんです。今回も魚つきの動画になります。前回の魚つきがすごく調子が悪かったので、今回は見せ場を作れるように頑張っていこうと思います。とりあえず最近の魚つきは小さい獲物が多かったので、今日は大物を狙っていきましょう。まずは軽く潜ってイメージトレーニングをしていきましょうか。右、左、右、よし。こういうことをしておかないとですね、僕はいきなり魚が出てきた時に全然違うところを打ってしまうので、いつでも打てる準備はしておきます。するとですね、早速目の前に石鯛が現れたので、潜って狙っていきましょう。何匹かいますね。この上の方にいる石鯛がいい位置まで来たので、これを狙っていきましょう。当たったように見えましたけど、これはダメでしたね。もう一回見てみましょうか。今は早朝なので魚の動きも鈍いかなと思ったんですが、めちゃくちゃ俊敏に動いてますね。今日の一発目のショットは残念でした。でも今日は結構魚がいそうなので、他のところも探していきましょう。できれば今日は大きい石鯛かキジハタあたりが欲しいところですね。するとまたここにですね、かなり見えづらいんですけど大きい石鯛を発見しました。おそらく50センチくらいはあるんじゃないかなと思います。このサイズの石鯛は久しぶりに見たので、これは取りたいところですね。でもですね、嬉しくなってしまって中途半端に近づいていったら遠くに逃げていってしまいました。残念。次のチャンスを待ちましょう。すると今度はここにキジハタを発見しました。キジハタはですね、前回の苦い思い出があるので、これは取りたいところですが、これはかなり大きく外してしまいました。もう一回見てみましょう。もうキジハタが逃げてから打ってしまっていますね。これはちょっとひどい。魚つきをやってる人だったらわかると思うんですけど、不調が続くとですね、早く1匹目が欲しいんですよね。その焦りからミスが生まれて負の連鎖が始まると思うんですけど、でも今のキジハタのショットでさすがに今自分は焦ってるなっていうのに気づいたので、これからはちょっと冷静にいこうと思います。ここで石鯛が近づいてきてくれたんですが、ちょっと小さいですね。このサイズは前回取ったので今日はスルーしたいと思います。するとまたここでキジハタを発見しました。ちょっと目で追ってみましょう。この辺の穴に入っていきましたね。ちょっと覗いてみましょうか。お、ここにいました。よし、狙っていきます。でも近づいてみると、さっき見つけた個体よりだいぶ小さい気がするんですよね。しかも後ろが岩だらけなので、森のことを考えてここはスルーしましょう。どの魚を狙うべきなのかかなり迷っていますね。石鯛は近くにいるんですが、みんな微妙なサイズなんですよね。塩焼きを食べたい時にはちょうどいいサイズなんですが、前回取ったのでこれは取りたくない。するとまたここにキジハタを発見しました。さっき見つけたキジハタはこれだったかもしれません。これは狙えるサイズですね。狙っていきましょう。追いかけていくとまた岩の中に入っていったので、今度は反対側から狙ってみましょう。ここがさっきの穴の反対側になります。さあ、こっちから見えるでしょうか。
ちょっと暗くて分かりづらいんですが、ふと顔を上げるとここに大きい石台が寄ってきていました。これはチャンスですね。こっちを狙いましょう。ヒット。大きいですね。顔を上げた時にちょうどゆっくり泳いでいてくれたので、うまく当てることができました。最近不調が続いていたので、このショットは本当に嬉しいです。ボテッとしていていいサイズですね。この石鯛は43センチぐらいありました。結構いろんなサイズの石鯛を食べてきたんですけど、僕的にはこのくらいのサイズの石鯛が一番美味しい気がします。もちろん今回のこの石鯛は刺身でいただこうと思います。いやー、久しぶりにこのサイズの獲物が取れたので本当に嬉しかったです。これでようやく一安心できたので、次からはもう少し冷静に打てると思います。それでは次の獲物を探していきましょう。すると今度はクロダイを見つけたので、これをね狙っていこうと思ったんですが、森をそっちに向けようと思って先端を見たらチョッキが外れてたんですよね。ちょっとさっき石鯛をゲットできたことでかなり気が緩んでるみたいなので、もう一回しっかり気を引き締めて次の獲物を探していきたいと思います。よし、行きましょう。場所を変えて探していると、またここにクロダイを発見しました。しかもね、このクロダイ全然逃げなくて僕の周りをずっと泳いでいたんですよね。この映像は7月下旬の映像になるので夏のクロダイになると思うんですけど、夏場のクロダイは冬場と違って警戒心が薄い個体が多いので結構狙いやすいです。というわけで早速このクロダイを狙っていきましょう。今上からこのテトラの影に隠れたので、多分この下から出てくると思うんですよね。そこを狙っていきましょう。お、予想通り出てきましたね。しっかり頭を狙ってヒット。狙い通りいけましたね。これは嬉しい。予想してたところからちゃんと顔を出してくれたので、狙い通りに打つことができました。クロダイをつくのはかなり久しぶりだったので、これは嬉しかったですね。こうやって光が反射するとメタリックな感じですごくかっこよかったです。最近魚に愛着が湧いてきたのか、取れた魚がすごく可愛く見えるんですよね。大切にいただこうと思います。というわけで2匹目はクロダイをゲットです。今日は石鯛も取れたし、だんだん調子が戻ってきたみたいです。とりあえず今日はこの調子でもう1匹ぐらい魚をついたら帰ろうと思います。よし、それではまた探していきましょう。すると今度はですね、岩の上にクジメを発見しました。これは結構大きいですね。前回クジメを取って塩焼きで食べたら思った以上に美味しかったので、今回も狙ってみましょう。ちょっとね、この位置だとめちゃめちゃ視線を感じるので、少し横にずれて視線をずらしましょう。よし、ここなら目も合わないし狙いやすいんじゃないでしょうか。見えづらいですがここにいます。狙っていきましょう。早い。ちょっと僕には見えなかったのでもう一回見てみましょうか。ここでじっとしてるんですが、森を放った瞬間にすぐ U ターンして逃げていきました。目魚の反応恐るべしですね。僕には見えませんでした。この後すぐ石鯛を見つけて急いで狙いに行ったんですが、これは当たりませんでした。よくやってしまうんですけど、こんな感じで焦って打ってもなかなか当たらないもんですね。仮に当たったとしても中途半端なところに当たってしまって魚を傷つけるだけだったりするんですよね。もう少し余裕を持って狙っていこうと思います。すると今度はですね、上からある魚を見つけました。ちょっと近づいてみましょうか。この辺に来れば分かりますかね。ちょっとここで止めましょう。皆さんこの中に魚が隠れているんですけど、どこにいるか分かりますか？正解はここです。ちょっと分かりづらいですかね。
じゃあ森で狙ってみましょう。おっとごめんなさい、外してしまいました。追いかけてもう一回撃ちましょう。ヒット。ここに隠れていたのはヒラメですね。もう一回見てみましょうか。こうやってズームにすると結構分かりやすいですね。ここにいます。そして一発で決めるはずでしたが、ごめんなさい、逃がしてしまいました。自分で問題を出したのに外してしまいましたね。何をやってるんでしょう。慌てて追いかけて、ようやくここでヒットです。思ったよりは小さかったんですけど、久しぶりにヒラメをゲットできました。よし、これで3匹取れましたね。というわけで今日はこれで帰ろうと思います。帰り際にですね、ちょっとボケっとしているクロダイを見つけたので、これだけ狙ってみましょうか。ゆっくり近づいていったんですが、ここで気づかれて逃げられてしまいました。ついでに石鯛も見つけたので、これも狙ったんですが、ダメでしたね。というわけで今日は潔く帰ろうと思います。はい、というわけで今日はこんな感じで3匹つくことができました。ちょっとうまく映りませんね。反対にしてみましょうか。ダメですね。こっちの写真でいきましょう。こんな感じで3匹取ることができました。僕としては結構満足な結果でしたね。久しぶりに取れたイシダイはですね、しっかり熟成させてから食べようと思ったんですけど、ちょっと我慢できなくてですね、その日のうちに刺身でいただきました。取れた当日って歯ごたえはいいんですけど、旨味があんまりなかったりするんですよね。でもこのイシダイはしっかり脂が乗っていて、当日に食べてもすごく美味しかったです。ちなみに僕のおすすめはもみじおろしとポン酢でいただくと最高に美味しいので、ぜひお試しください。はい、というわけで今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見ていただきありがとうございました。それでは次回もお楽しみに。ではまた。